リーのロペコです。かわいい猫生地のポーチをご紹介していきます。2点は USA コットンを使った猫のポーチ。触った感じ、ふかふかしています。同じ猫生地ですが、絵柄の配置は違います。そして本体部分の無地の生地のお色も違います。まずはこちら471番。本体部分が少し濃いめのお色です。なみなみ毛糸でここの部分も可愛くデザインされてます。猫の生地です。リアルな感じが可愛い USA コットン。後ろカラーと底部分。本体はファスナーで開閉です。内側の生地です。内ポケットもあります。472番。こちらも生地をご紹介していきます。形は同じです。こちらの4点はスマホポーチ。縦型でペンケースとして使われる方もいらっしゃいます。ペンを重ねてみますが、深さがあるタイプです。同じ形なので、まずはこちら403番で詳しくご紹介します。この猫の生地の部分が外ポケットになっています。口部分にはボタンがついています。持ち手は取り外しが可能です。後ろからです。ハンプなのでしっかりしています。マチの部分です。同じ形なので生地をご紹介していきます。405番です。406番。404番。皆さんこんにちは。あたちこごめちゃん